不動産屋さんの怪談語り手ゆりです。夏の植物の中にほおずきがありますが、私も知らなかったのですが、そのほおずきという意味の漢字には2種類あるのを知っていますか？一つは薬品としての意味の酸っぱい酸に汁という意味の書を合わせた漢字で、もう一つは鬼に灯火と書いてほおずきと読む場合があり、後者がやや一般的な感じがします。先日山梨県にお住まいの A さんが、これは怪談と呼べるかは分かりませんが、植物にも霊的なメッセージが現れることがあるのではと思ったことがあります。そう言ってこんな話をしてくれました。A さんのご近所にはある年老いた女性が住んでいたそうです。その老婦人のお孫さんはある有名なバンドのボーカルをしていたので、老婦人も地元ではちょっとした有名人でした。この老婦人には娘が2人いて、1人は近所に家族と住んでいたので、時折その老婦人の身の回りの世話や掃除に来ていたということでした。この老婦人の家は A さんの家からさほど遠くなく、犬の散歩コースでもあり、A さんはよく老婦人の家の前を通りかかっていました。そんなある日、その老婦人の家につながる路地を A さんが歩いている時でした。ちょうど老婦人宅の前面道路のアスファルトの切れ目から一本のほおずきが生えていたのを見つけました。おや、こんなところからと A さんは珍しいなと思いました。ほおずきの実を包む袋はまだ青く、朱色に色づくにはまだまだ先のように見えました。その路地に面して老婦人の庭が見えるのですが、その日もいつものように老婦人が庭の手入れをしていたそうです。それからも初夏から夏本番にかけて、A さんはその路地を時々通りかかり、その度にほおずきの色が少しずつ朱色に変わっていくのを観察していました。そしてお盆が迫る七夕に近い日のことでした。突然あの老婦人の姿が見えなくなりました。するとすぐに近所の娘さんが訪ね、家の中で老婦人が倒れているのを発見して救急車で病院に運んだそうです。その老婦人が病院に運ばれた日でした。A さんが老婦人の家の前で見たほおずきは見頃の朱色を通り越して見たこともない真っ赤な血のような紅に熟していたそうです。たった昨日までやっと朱色に染まり、これからしばらく見頃というほおずきが一晩で真っ赤に変色していたのです。A さんはその毒々しい赤色に不吉な予感がしたそうです。そして老婦人は二度と家に戻ることはありませんでした。老婦人の初七日が過ぎたお盆の最中、その真っ赤に熟したほおずきは瞬く間に干からび朽ち果てていきました。それはまるで老婦人の人生を見届けて枯れていったかのようだったそうです。ほおずきはお盆に先祖の霊を道案内するという意味で鬼の灯火と書くのかもしれないと A さんは言っていました。そんな一輪だけ咲いて散っていったほおずきの話を聞いて、私はふとある昔の出来事を思い出しました。それは私がまだ小学校低学年の頃で、当時私は東京杉並の高円寺に住んでいました。家の前の通りはまだ舗装もされていない、そんな時代で野良猫野良犬がよくうろうろしていました。そんなある日、家の裏庭に一匹の薄茶色の野良猫がやってくるようになりました。首輪をしていなかったので野良猫だったとは思いますが、意外に人懐っこかったので私もトラちゃんと呼んで
餌をあげたりして可愛がっていました。そしてその猫が来るようになって数ヶ月か半年ぐらい過ぎた頃でした。今でも忘れませんが、学校から帰ってくると家の勝手口の前でその猫が死んでいたのです。驚いた私はすぐに母親に知らせると、母は困った顔をしてどこかに埋めないと言いました。今ならすぐ保健所か区役所に連絡しますが、当時はそんな感じだったのです。そこで私は裏庭にちょうど土が柔らかく、子供でも掘ることができるところがあったので、母と一緒にそこに穴を掘って猫の亡骸を埋めておきました。そしてどれくらい経ってからでしょうか。ある秋口の日でした。その猫を埋めたところから突然一本の花がニューッと生えてきたのです。それは血のように赤く毒々しい花で、彼岸花だということが後に分かりました。たった一本だけ猫が埋められている土の真ん中から生えてきましたが、周りに彼岸花などどこにも咲いていないので、どこから種が飛んできたのかと不思議でした。でも彼岸花は種ではなく球根で増殖する植物なので、誰かが植えなければ生えてくるわけがないので、ますます不可解でした。子供ながらもなぜか花が咲いたのは猫の魂が埋葬に感謝の気持ちを表したという良いイメージはしませんでした。葉のない茎から直接鮮やかな紅の花が咲くその姿は、猫の養分を吸って咲き誇っているようで、その美しさが不気味にさえ感じたのを覚えています。まるで猫が自分の墓を荒らされたくないという意思表示のようで、花には触れてはいけないと感じました。そして放置していたらいつの間にか花は枯れてなくなっていました。その後、父親の田舎のご先祖の墓地に行くと、墓石の周りにたくさんの赤い彼岸花が咲き誇っているのを見ました。彼岸花が土葬の墓地でよく見かけるのは本当で、それは球根に強い毒リコリンが含まれているため、モグラやネズミ、イノシシなどが遺体を掘り返すのを防ぐために植えたそうです。埋葬した猫の魂が静かに眠る自分の亡骸を掘り返させないために彼岸花を咲かせたのかもしれません。ちなみに彼岸花は別名死人花と呼ばれるそうですね。さて、お話はここまでなのですが、ちょっとおまけのコーナーです。これから1枚の不思議な写真をお見せします。昨今デジタル時代に入って心霊写真は簡単に誰でも作れるので信憑性も下がりましたが、これは信頼できる友人が1980年代にアナログのカメラで写した写真で、加工がしにくい時代に撮られたものです。その写真がこれなのですが、友人が高校時代に部屋の中で友達たちと撮った写真ですが、ちょっとおかしいことに気がつきませんか？この写真中央の一番後ろに写っているこの真後ろに隠れるようにもう一人が写り込んでいるのがわかりますか？この真正面の女の子の後ろにはこの時誰もいませんでした。でもはっきり写ってますよね。それとこの手なんですが、最初この正面に写っている子の手かと思ったんですが、その子の手はこの白い矢印のところにあるんですね。ですからこの赤い矢印の手は後ろの影の子の手なんですね。その手を少し拡大してみると、おかしな指の形してると思いませんか？
動かしてこういうふうに映ったというならブレるはずなんですよね、昔のカメラだから。この後ろの影を赤いラインでなぞってみるとこうなるんですが、反対側にももう一人いるような、そんな感じがしませんか。これだけはっきり映っているので生き量かなと思いますが、皆さんのご意見もぜひコメントで教えてください。また不思議な写真手に入りましたらご紹介します。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録といいねボタンをお願いします。